はい、神チューブの神の伊藤です。今回はですね、こちらですね、ゆるキャンのガチャ並ぶんです。こちらもね、12月の末に出て、ようやく見つけましたよ、僕もこれ。結構探してたんですけどね。そして隣を見ると、前回やった僕のアソート03。まだもうね、だいぶなくなってますね。はい、もうこれはね、もうこの前散々分回したんで、今回はこちらの方、回したいと思いますね。もちろん僕のお目当ては、なでしこちゃん。A と B があって、まあやっぱり A の方がいいですね。この目も可愛いんですけど、やっぱりこっちの普通のなでしこちゃんが欲しいなと思います。あとやっぱりりんちゃんとかですかね。まあ、こういったところが出たらいいなっていう感じで行くんですけど、もちろんなでしこちゃん出るまで分回していきたいと思いますんで、もうね、2022年2発目の運試しですよ、これは。今回2度目の正直として、行きたいと思います。それでは行きましょうか。1回300円なんで、行きましょう。まず1回目。よし、さあ、どんな感じなんですかね、これ。初めて回すんで。はい、行きます。お、緑ですね。開けてみます？ちょっと何か分かんないですもんね。はい。よいしょ。よいしょ。あ、こんな感じなんだ。あ、えなちゃんですね、これ。かわいいですね。こんな感じになって。すごいちっちゃいですね、でも、フィギュアが。当時は多分これ、色でひょっとして分けたかもしれないですね。行きましょうか、もう一回。まあ、エナちゃんなんでね。まあ、エナちゃんも必要なんで。あとね、バナデシコちゃん。出るまで行きたいと思いますね。よし、行こう。あれ？あ、行きましたね。はい。うん、行きましょう。お、ピンクっすよ。ってことは、これひょっとして、あれじゃない？エナちゃんだから緑ってこと可能性があるんで、ピンクとかこれ、なでしこちゃんじゃないですか、これ。出たんじゃないですか。いきますか。え、これ亀引きじゃないですか。ほら、やったー。しかもこれこっちっすよ、通常版バージョン。よっしゃー、当たったちょっと待って、これなんすか、あれ。これって塗装ハゲじゃないですよ。ハゲてますね。マジで、なでしこちゃん、これそれ、せっかく紙引きしたのに、え、これ検品とか大丈夫ですか、これ。これはちょっとダメですね。ダメですね。マジで、じゃあこれちょっとバンダイさんにちょっとこれ送り返しますよ。はい。なのでとりあえず今回は2回で。なでしこちゃんの A、欲しかった方出ましたね。いやー、もうちょっと回したいところなんですけど、ちょっとね、この前こちらの方、03の方、ちょっと回しすぎたんで、今回はね、なでしこちゃんが出たということで、やめたいと思いますね。ただね、やっぱり僕はね、今回ね、前は分回して、今回は2回目で、なでさん出たんですけど、ハゲてました。なんでこうなるんですかね。なんか2022年なんか、すっごい調子悪いですね。カビ引きしたのになんかカビ引きした気がしないっていうか、いやー、まあしょうがないですね。はい、また見つけたらまたやれると思いますね。またこのリーちゃんとかも欲しいんで、どっかで買おうかなとか思いますね。はい、とりあえずこれはもうバンダイさんの方にちょっと送り返してまた綺麗なやつに変えてもらいます。はい、まあそんな感じで今回は、ゆるキャン並ぶんです。なでしこちゃん出るまで分回そうと思ったら2回出てしまいました。はい、まあそんな感じで今回の動画を終わらせていただきます。神チューブの神の伊藤でした。よろしければグッドボタンとチャンネル登録の方よろしくお願いします。これやばくないですか、これ。これガチですよね。やばいですね、これ。これなでしこちゃんめちゃめちゃかわいそうじゃないですか、これ。